はい、どうも皆さんこんにちは。 TK ヒーローでございます。さあ、今回はですね、久しぶりに長物ガスブローバックガンの紹介でございます。やはりですね、長物アサルトライフル系ですね、そういったものはですね、電動ガンが主流かもしれませんけども、リアルさで言えばガスブローバックガンです。さあ、今回紹介するのはこちらでございます。じゃかじえん。はい、この銃きっとね、好きな方多いと思います。KSC のガスブローバックガン、マサダです。というわけで今回は、こちらの紹介でございます。はい、というわけで今回ですね、こちらですね。KSC のガスブローバックガン、マサダなんですけどもね。はい、こちらもですね、私の私物ではなくてお借りしたものになります。この前もね、自分で買ったものを紹介してくださいなんて言われちゃいましたけどもね。やってますから。コスモドラグーンとかね、マルシンのベレッタとか、あれ自分で買ったやつですから。ね、たまたまね、その私が自分で買ったやつの動画を見てないだけですよ。はい、それではね、こちらちょっとパッケージ見てみましょうかね。パッケージの全体はですね、こんな感じですね。真ん中にマサダガスブローバックライフルと書いてありますね。はい、そして裏面はこんな感じです。それでは、こちら開けてみましょう。はい、せーの、オープン。はい、はい、まず付属品はですね、こちら取扱説明書が入った袋、続いてクリーニングロット、そして試射用の BB 弾、そしてこちらフロントサイト調整用の工具とホップアップ調整用のレンチです。 KSC の製品はですね、ホップアップの調整がこのようなレンチを使用して回すタイプになっているんです。続いてこちら BB ローダーです。こんな感じでマガジンにセットして上から BB 弾入れて、そしてこのロットでね、こうやって押し込むという感じです。はい、そしてお待たせいたしました、本体がこちらでございます。じゃん。どうですか、マサダ。結構ですね、マサダといえばタンカラーをイメージする方がね、多いかと思いますけども、このブラックカラーもね、結構いいと思いませんか。私はですね、やっぱりこういう長物とかこういうのは黒が好きなんでね、こっちの黒色の方が好きですね。てか、そういえばさっきからさ、私あのマサダって言ってるけど、発音どうなんだろうね。マサダでいいのかな。マサダ、なんかマサダだと人の名前みたいだもんな。マサダでいいのかな、ちょっとわかんないんで、とりあえずね、この動画ではマサダで言わせてもらいます。間違ってたらごめんなさいね。はい、それではね、このマサダ近くで見ていきたいと思います。それでは近くで見ていきましょう。ちょっとね、動画が長くなるとあれなので、サクサクと進めていきましょうかね。まずはマズル、フラッシュハイダーですね。フラッシュハイダーはご覧の通り M4A1 とかと同じような感じですね。バードゲージタイプと呼ばれているタイプでしょうか。はい、そしてバレルがね、こうちょこっとハンドガードから出ていて、そしてこちらにはですね、ガスレギュレーターというものがついています。まあ、ごめんなさい、正直ですね、よくわかってないんですけども、ガスレギュレーターっていう名前、そしてこの銃は M4 とかと同じガス圧を利用した作動方式ですので、余分なガスがここから放出されるんですかね。まあ、多分そんな感じのものだと思います。はい、そして、ハンドガードですね。マサダといえばこの特徴的なハンドガードでしょう。 M6 スロットが一体となった樹脂製のハンドガードとなっています。で、 M6 のスロットはですね、こんな感じで左右そして兜とね、たくさんついていますね。 20mm レールと違って、こういった M6 とかのいいところはですね、アクセサリーをつけてない時に手にレールが当たらないっていうところですかね。 20mm だと、例えば M4 の4面レールになってるやつあるじゃないですか。あれだとアクセサリーつけてない時痛いんですよね、手に刺さって。ところがこういう M6 とかキーモッドとかだったら、何もつけてなくても普通にこうやって握ることができますので、そういった時はこっちの方が便利でいいですよね。ちなみにハンドガードはこの根元のピンを外すとこんな感じで簡単に外すことができます。はい、そしてこちらが上部の 20mm レールですね。こんな感じでアッパーレシーバーからフロントにかけて一体になっています。で、フロント部分にはこんな感じのフリップアップ式のサイトがついていますね。で、リアにも同じように。そしてこのフロントサイトは先ほど紹介した工具で上下の調整をすることが可能です。で、リアサイトの方もですね、この横のダイヤルで調整が可能ですね。はい、そして続いてこちら、コッキングハンドルですね。コッキングハンドル、こんな感じで引くことができます。電動ガンとかだとこういうハンドルは飾りだったりするんですけども、これはガスガンなのでちゃんと機能します。で、このコッキングハンドルは簡単に左右のスイッチができます。ここの穴の中にロック解除のレバーがありますので、これを操作してロックを外します。するとですね、こんな感じでハンドルが外れます。そして反対側にこうやって差し込むと、
こんな感じで入れ替えることができます。まあなので右利きの人はだいたいこの左側につけとくでしょうけども、ちょっとねカッコつけたい場合は右側につけといて、こんな感じで弾いてもいいかもしれませんよね。まあこうでもいいですけどもね、ちょっとまあカッコつけることができるかなと思います。そしてコッキングハンドルに連動してこんな感じでね、エジェクションポートが開きます。ポートの中に KSC の刻印が入っていますね。こういう目立たないところに刻印打ってくれるのはですね、 KSC さんの特徴でもあり非常にありがたいですね。そしてこの銃はガスブローバックですので、こんな感じでボルトの形状が非常にリアルになっていますね。そして冒頭でお話ししましたけども、ホップアップの調整はですね、見えますかね、チャンバーのところにギザギザのリングがついてるんですよ。あそこにレンチをかませて調整します。なので工具がないと調整できないので、ちょっとそこは不便ですね。はい、そしてですね、このロックがかかったボルト、これ解除するには M4A1 とかだとこのレシーバーの右側にロック解除のボタンがあるんですけども、マサダの場合はですね、ここトリガーガードの下あたりですね、これです。これがボルトのロック解除になってます。でこれはですね、 USB とかのマガジンキャッチと同じように左右から操作できるタイプになっております。ここを下げるとこんな感じでボルトのロックを解除できます。でね、この音がねいいですよね。ちょっともう一回聞いててもらいましょうか。カシャーンってね、甲高い音がしてかっこいいですね。でポートカバーにはちょっと見えづらいかもしれませんけども、マルチキャル、いろんな弾が使えますよってことが書いてあります。はい、そして続いてフレームですね。フレームはですね、こんな感じの形状になってます。こちらには PTS のプリントがありますね。はい、そして左側です。こちらにはモデル、マサダ、キャル、マルチと書いてあります。はい、そしてね、ロアレシーバー部分です。ここのマガジンハウジングとでも言いましょうかね、ここの部分は脂肪加工されていて滑りづらくなっています。なので普通はね、こうやってハンドガードを握ると思うんですけども、マガジン入れた状態でこのここ掴んでもまあ大丈夫ってことでしょうかね。はい、でこちらがさっき説明したボルトキャッチで、これがマガジンキャッチボタンです。これも同じくアンビになっていますので、左右から押すことが可能です。そしてこちらがセレクターですね。これでセーフティー、セミオート、よいしょ、フルオートです。このセレクター、新品状態だからかわかんないんですけども、結構硬いです。そしてトリガーガードです。トリガーガードはですね、グローブをしていてもトリガー操作がしやすいようにちょっとこう角度がついた感じのになっていますね。はい、そしてこちらがグリップです。グリップはですね、フィンガーチャンネルとか特になくて、割とシンプルな形状ですね。で、近くで見るとわかるんですけども、側面にはこんな感じで細かい脂肪加工がされています。そしてグリップテープです。これは電動ガンではなくてガスガンなので、ここにモーターは入っていません。で、こうやってね、こちらには小物を収納できるための小物入れ。というかバッテリーケースかな？電池とかね、あとちょっとしたクリーニング用品が入れておけそうなスペースになっています。はい、そして続いてストックです。なんかね、ちょっと雰囲気的にはスカーみたいな雰囲気のストックですよね。このストックはですね、折りたたみ式になっておりまして、こちら左側ですね、こちらにあるボタンを押してするとこんな感じで畳むことができます。で特にですね、この畳んだ時にロックはついてないんですけども、一応この閉じる方向に若干のテンションがですね、最後かかるようになっていますので、こんな感じで逆さにしても垂れてくることはありません。でこのストックの中にも先ほどのグリップと同じような感じでね、収納がついています。でストック伸ばすときはですね、この両端のボタンをつまみながら引っ張ることで調整できます。そしてこのチークパッドも調整が可能ですね。一回後ろに引いてロックを解除してからこんな感じで上げることができます。そしてまた戻すするとね、若干角度をつけることが可能です。そしてパッドプレートです。ゴム製で非常に滑りづらくなっていますね。はい、そしてこちらが使用するマガジンです。ガスブローバックガンのマガジンということでね、結構重いですね。ガスはここのテープの注入口から入れます。そしてこんな感じでね、本体につけるわけですね。はい、そして最後にちょっとおまけでテイクダウンしてみましょうか。こんな感じでピンを抜くとですね、 M4 みたいな感じでガパッと前に開くことができます。はい、トリガー周り、機関部ですね、こんな感じになっていて、電動ガンにはないガスブローバックならではのリアルさとなっていますね。で戻す時も簡単で、こうやってフレームを戻したらこのピンを戻すだけです。はい、近くで見るとこんな感じでございました。それではこちらの KSC のマサダ、ターゲット1新宿店の10メートルレンジで実際に撃ってきましたので、その時の映像をご覧いただきたいと思います。それでは行ってみよう。
はい、という感じでございました。いやー、やっぱね、ガス風呂楽しいですよ。ねえ、電動ガンにはないね、ドカドカとしたリコイルが、こう腕と肩に伝わってきますからね。本当にね、こう打っててワクワクしますよね。で、命中精度なんですけども、今回ですね、東京丸井の 0.2g の弾を使って撃ちまして、ホップアップの調整もですね、一応やりまして、まあここが一番マシかなぐらいなところに設定して撃ったんですけども、それでもですね、やっぱりちょっと若干散ってしまう感じでしたね。まあこれはね、まだ新品状態っていうのがありますので、もうちょっと打ち込んでパッキンが馴染んでくれば弾道が安定してくるとか、そういうのももちろんあるかもしれませんけども、今回とりあえず撃った感じだと、まああんな感じでしたね。まあとか、あとはね、0.25g とかちょっと重めの弾にしたらもうちょっと安定するでしょうから、0.2g の精度では納得できないという方は、ちょっと弾を重くしてみるというのも手の一つだと思います。はい。とまあ今回は、そんな感じでございました。はい。というわけで今回はですね、こちら KSC のマサダブラックバージョンの紹介でございました。いやー、この銃はですね、皆さん知ってますかね？ヨルムンガンドっていうね、漫画とアニメがあるんですけども、それの中でね、こう登場してきてて、それで知ったんですけどもね、その時からちょっと気になってる銃だったんですよ。なのでね、それを今回ちょっとこうやっていじらせてもらうことができて、本当に楽しかったですね。で、私結構ですね、ノーマルの M4A1 みたいな感じで、ちょっと古いシンプルな銃が好きなんです。なのでね、ちょっとこういう現代チックな銃っていうのはあまりいいなぁと思ってなかったんですよ。かっこいいなぁとは思ったんですけども、自分で使いたいなぁとは思ってなかったんですけども。でもね、今回こうやって実際に触らせてもらったらね、あーやっぱ最新の銃っていいんだなぁって思いますね。やっぱね、こう使いやすいように考えられてますね。ちょっとですね、KSC のマサダはですね、5万円とか6万円するので、とてもじゃないですけど買えませんから、なんかいつかね、ちょっと安い電動ガンとかあったら、マサダ一丁欲しいなぁなんて思えてきました。はい、という感じでね、KSC のマサダの紹介でした。ほんとね、これ楽しい銃なので、気になっているという方はチェックしてみてはいかがでしょうか。何よりね、これ公式ライセンス品ですから、一応ね、公認のものですからね、まあそういうところにも価値があるのかなというふうに思います。はい、まあそんな感じでね、今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それでは、じゃあな。